野崎チャンネル。ちょっ。さあ、ということでね、日本シリーズ第3戦、1敗1分けで迎えた、そして第3戦、京セラドームに場所を移して行われた、オリックス対ヤクルト戦。なんと試合結果、まさかまさかの7対1で、ヤクルトの勝利ということで、2勝1分けで、ヤクルトの今2勝になりましたけども、まさかこんなねお味の試合になると思いましたでしたけども、まあね、もう里崎もうここまで4時間以上生配信で喋ってますんでね、ちょっと列が回らなくなるかも分かりませんけども、決して酔ってるわけではありませんということでね、まあ今日の先発、まあね、予想通りのヤクルト高橋奎二、そしてオリックス宮城のね、両先発っていうところで、まあ結果から言うとね、高橋奎二が勝ち投手、6回90球3安打7三振2四球無失点と、でオリックスはね、宮城、5回3分の1、89球、6安打5三振、無四球3失点っていうね、形になりましたけど、でもね、立ち上がりから見てる中で言うと、もう圧倒的に宮城の方が立ち上がりから状態よく、まあもうね、持ち前の右バッターやね、で左バッター、この逆対角線の左のインコース、右のアウトコースっていうところのね、ストレート、チェンジアップで、外からのね、変化球、スライダー、カーブなど、安定感もめちゃくちゃあって、でね、たまに投げるインコースのストレートっていうところも、ミスコントロールすることなくね、クロスファイアで投げ切って、本当に、外と内、コースをしっかり、使った配球っていうところは、伏見のね、リードも、相まってですね、かなり効果的に立ち上がり、迎えたんじゃないのかなと。まあ、一回ね、山田、宮本、塩見、三者凡退と。で、今日はね、やっぱ不審の山田を1番に持ってきて、塩見を3番にして、ここでね、まあ気分転換も含めて、山田を引っ込めるっていう選択肢はないからね、なんとかやっていこうというところで1番に起用。で、2回もね、村上、インコースのね、まっすぐを詰まらせて、ピッチャーゴロ。で、オスナにはレフトね、チェンジアップを、ツーベース、三塁線上、打たれるんだけども、その後中村三振で、サンタナもね、空振り三振、最後チェンジアップっていうね、得点圏にランナー進めるけども、完璧なピッチング。で3回もね、キブレハン、長岡をね、ツーアウトで取って、でなんとここでね、山田、セカンドへの内野安打で、初ヒット、シリーズね、で宮本さんして点入らなかったけども、このね、初ヒットで、なんか流れがね、山田の中での流れがほっとしたっていうかね、変わったっていうところはね、非常に大きなヒットだったかなと。でもね、4回、塩見三振、村上ファーストゴロ、オスナさん、ね、ファーストゴロと、もう宮城はね、前半、もう完璧なピッチングでね、素晴らしい、投球。で、逆にね、山崎啓司、初回先頭の福田フォアボール。で、足立が送りバントを決めて、吉田頓宮と、ここね、1点取れずっていうところと、2回もね、2アウトから杉本がフォアボールで出るけども、伏見が三振。で、3回は三者凡退で抑えて、4回ね、もうね、オリックスのキーポイントのね、勝負どころはね、もうこのね、4回ぐらいに得点できなかったことが、結果的に7対1っていう大量得点失点差。っていうところになって、もう負けたって言っても過言じゃない。もうこのね、4回裏がね、すべて。先頭吉田がね、レフト前ヒット。で、頓宮サードゴロでアウトになるけども、宗がね、センターへのツーベースで、こう2、3塁、ワンアウト作って、で、ここね、中川が最後ね、3ボール、2ストライクから高めのストレート、ボール球振らされて、ハーフスイングで三振。で、杉本が最後ね、インコースの釣り球で、外で緩いので見せて、最後打ち、ドーンってね、そこ三振で、ワンアウト2、3塁のチャンスに1本出つね、この0点、もうすべてはここ。ここでもし1点でも取ってたら状況は変わったけども。でね、高橋奎二ね、で宮城と違って立ち上がりから踏み込み弱い、肩の開き早い、腕外回りするっていうね、まあ、抑えてはいるけども、投球内容、フォーム、状態的にはね、立ち上がり決して良くなかったと思う。それがどんどん回を追うごとに、尻上がりに踏み込みも良くなってきた。もう最後ら辺とかもうね、躍動感あって前にね、体重もガッチリ乗っかっていって、肩の開きも抑えられて、腕も遠回りしないっていうように、フォームのバランスもめちゃくちゃ良くなってきて、尻上がりにね。で、この4回裏、もしく4回裏にもしオリックスが点入ってきたら、高橋貴そこからガタガタガタっていっかったかもわかんないけど、ここでね、最後、2、3振で押し切れたっていうところで、一気にもうキクってね、上がったっていうところは大きかったかなと。でね、その後、5回表にね、中村ヒット、サンタナヒットっていうところで、ノーアウト一塁のヤクルトはチャンス作るけども、キブレハンショートフライ、で長岡セカンドライナーっていうね、まあハーフライナーぐらいかな。っていうところで、ツーアウト、一塁になって、はい、ここで山田テストと、初球、ストレート見逃しして、2球目もインコース、狙ったやつが若干甘くなって低めね、山田が好きなところ、その前のね、内野安打とはいえヒットを打って、気分も楽になってるね、ちょっとにっこりした笑顔も出たフルスイングって中で、まさかの、スリーランホームランっていう、絶不調だった男が、大阪に場所を変えて、ね、履正社の本拠地大阪で生き返るっていう、このホームラン1本で一気に3点。
オリックスは4回裏にチャンスを作りながら点取れなかった。5回表はヤクルトはノーアウト一塁のチャンスを作りながら2者連続アウトで、いやこのまままた点取れなかった、行ってこいでまた流れもどっち行くか分からなくなるなっていうところで、山田のねこのスリーラン、タイムリーヒットじゃなくてスリーラン、これもねこの3戦の中でのヤクルトとオリックスの絶対的な違いなんだよ。これはね、佐々木もずっと言ってきてるけども、オリックスは打ってもほぼ単打、逆にヤクルトは打ったら長打で一発っていうね、ところでこの3点非常に、もうほぼほぼね、今日の展開から言うとこれで試合決まったかなと。で、5回ね、なんとかこの5回の裏に1点でも取ってたらまだね、若干流れを引き戻せるかなっていうところで、先頭伏見がね、センター前ヒット打つけども、紅林、福田、ダッシュとね、連続アウトでね、1点取れず、6回の表ね、ワンアウトからで村上がツーベースね、ここでもアウトコースちょこんと合わせてレフト線にね、全部長打になっていく。でもうここでね、オスナっていうところでもう日が出してね、もう宮城交代日が。でここでね、オスナ8球粘ってフォアボールだったけども、このフォアボールは良かったね。もうめちゃくちゃもう変化球投げてもついてくる、しっかり強いングスイングする、フォーム崩れない、これ打たれるかもしれへんぞっていうところでね、まあ、フォアボールはね OK と。でワンアウト一塁になって、中村をね、詰まらせながらセンターフライね、バットの先かな。でサンタナをね三振というところでしっかり0点に抑えてね、比嘉もなんとかバトンタッチでいったね。その代わり、6回裏ね、吉田、頓宮、宗とね三者凡退っていうね。で7回ピッチャー竹安に代わってツーアウト満塁から村上に押し出し、ジェット。もうまあここね、もう打たれて、もうここ1点取られるのも4点、満塁ホームラン打たれるのも一緒だったから、これね勝負していかないと。でその後ね、オスナにはインコースきっちり投げれてるっていうね、このもうメンタル的なもんちゃうん。でしかもこの試合もね、このイニングも、先頭丸山はねセーフティー、めっちゃうまかったあれは。山田フォアボールね、で塩見デッドボールと、で満塁にして村上に押し出しフォアボールと、何やっとみたいなね、感じで4対0、まあ、これでほぼほぼ試合終わってね、もうその後はね、結局7回裏もね4点差になって、もう最後のチャンスかな、中川ヒットで紅林がねヒットを打ってツーアウト1、2塁になるけども、福田がね、見逃し三振っていうね。でまあ8回裏も三者凡退で、9回裏ね、まあ、なんとねワンアウト1、2塁から西野がねレフト前ヒットを打って1点取って、これがね明日へのつながりになるかどうかだね勝負は。でもその表にね、9回表に今度はね、ワンアウト一塁から村上にね、センターツーベース、その後オスナがね、センター前ヒットっていうところでね、ピッチャー本田ね、カンカンって打たれて、明日も気分よくね、山田、村上、オスナと完璧に行かれて、ちょっと不安要素高いね、まあ、9回裏1点取ってね、なんとかっていうところはあったけども、まあ、このままね、完封で終わるよりは、めちゃくちゃ良かったとは思うけども、ちょっと試合内容はね、悪すぎる。しかもオリックス勝つチャンスあった、でもあの4回裏だけっていうところはね、ちょっと完敗だね。これを流れ変えるのはね相当ね難しい。明日はねオリックス山岡で、ヤクルトは石川っていうところでね、両先発になるけどもね、もうオリックスは本当長打打てるかどうかだね、全部単打だからね、で繋がらない、勝負どころで犠牲フライも打てないみたいなね、もう全部が悪い方向ね、ヤクルトは全部が繋がっていくみたいなね感じで、まあ、ヤクルトとしては石川にね日本シリーズでね勝利を届けてやりたいっていうところもあるし、オリックスはもうね明日負けたらもうリーチかかるからね、本当もう明日負けたらもうで山本がねもう投げれないっていうところで、黄色信号も黄色点滅してる中でね、どういった試合になるか。まあでもね今日負けたけどまだ2敗だからね、1、2戦目負けたぐらいの感じでいけばね、全然まだねチャンスあるっていうところで、まさかのバファローズの呪いなのかっていうね、牛肉立つかみたいなね感じで、まあこれは冗談だけどなってるけどね、まあそういった中でどういう試合を見せてくれるのかは非常に注目どころ。まあやっぱり吉田の前にランナー出ないとね、やっぱそこだね一番はね、まあどうにもなんないっていうところでね、なんとか吉田の前にランナー出して得点圏で吉田と勝負できるようにね、攻撃陣は持っていけるかどうかっていうねところで、あとは今日ね見ててもやっぱり高橋奎二の投球、まあ俺はどんなミーティングしてるかは分かんないけど、そのミーティングと真逆の攻め方をされたんちゃうかっていうね、まあ、結構やっぱ立ち上がり状態悪かったっていうところもあって、結構変化球ねスライダーとか多投されて、カウントで最後にまっすぐドーンみたいな感じで、まあ、どちらかというとそれ全く手出せなかったから、オリックス打線のミーティング準備としてはやっぱ速い球を仕留めていこうっていうね、特に対角線インコース突っ込んでくるからそれを仕留めていこうっていうミーティングだったところがね、外からの変化球とか遅い球でねカウント整えられて、結構それを多投されてちょっと用意してきたと違うなってあたふたする中でね、チャンス出ないで最後はまっすぐドーンってやられて、どっちつかずになるみたいなね感じに見えたね。どういうミーティングしてるか俺は知らないけど、そういう風な感じじゃないかっていうのに見えたところがね、どっちつかずになって、その勝負どころの、決めきれない、配球的にも絞りきれないっていうところがねあったんじゃないのかなと思います。
まあね、明日は佐々木日本放送で、解説ですけども、どういう展開になるのかっていうところは注目だし、ちょっと山田がね打ったっていうところは怖いね。ね、まあこれをもう明日ね、山岡がどこまで抑えれるかっていうところは勝負だけどね、もう逃げないで勝負していくしかないね。どうせ歩かしてもね、調子悪いやついないしね、結局誰かに打たれるみたいな感じになると一気にね、あの大量失点になるから、もうソロホームランは仕方ないぐらいの気持ちでね、攻めることが大事かなと思っております。ということで佐々木ね、総チェックここまでで終わります。明日どういう試合展開になるのか、皆さんね、ぜひお楽しみに。それではさよなら。